猫。はい、皆さん、今回、猫どこ？そこ。野生の猫が今、ここ？お、猫がいますよ。そこは、富士保育園です。に入り込んでいますね。あ、木が邪魔。消えて。どこにいる？聞いた。木が邪魔で、猫を取るだけの実況になりました。またねー。